皆さんこんにちは、ワシントンウィザーズの八村塁です。今日は僕から特別なものを見せたいと思います。今から僕のジョーダンのトップ5のスニーカーの紹介をしたいと思います。ジョーダン4の、これはもうやっぱり色が僕好きですね。紫好きなんで。ジョーダン3ですね。履いてる時もすごい気持ちよく履けるので。ビオラのジョーダンとのコラボ、これは一回僕ビオラとの撮影させてもらって、その時にもらった靴なんですけど、やっぱすごい特別な思いというかあるので、やっぱこれはトップ5に入りますね。ジョーダン11ローで、やっぱ今夏なんで、やっぱ僕ローをよく履きますね。僕のナンバーワンはこれです。やっぱり僕の PE です。見てください。どう思いますか皆さん、かっこよくないですか。僕のロゴ入ってますよちゃんと。皆さんどうですか、どう思いますか。まあ、この最初の PE のシューズのやっぱ思いというか、やっぱり やりたかったのは、日本人としてハーフでアフリカのチームも入っててってことで、まあ、靴もそういう思いを、そういうデザインのものにしたいなってことで、ああいう風にしましたね。こっち側だとやっぱりこの、まあ、この 色具合とか桜とかあったり、こう波をイメージした、まあ、日本のイメージしたところがありますし、まあ、こうちょっと見たら、近くで見たら分かるんですけど、こう和紙というか、こう日本の和のところがマテリオで入っているので、そういうところでは僕は日本のこういうところが好きですね。僕のあれがちゃんと入っているので、そういうところではこっちが好きです。こっち側もアフリカの方は色具合、こうアフリカのこうイメージをしてこう作って、こっち側にもこうちょっと見た感じだとちょっとだけ違うんですけど、こう触り心地もちょっと違くて、そういうところではこういうアフリカのこの色の具合とか、そういうパターンとか、色のこう使うパターンとかが出ているので、そういうところでは僕もすごい気に入ってます、両方とも。僕のロゴをデザインしてくれた人はお母さんです。八村の八とその間にこう剣を入れてやったら八にも見えますし、この H にも見えるということで、どこにふさわしいんじゃないかなと思って、これっていうことで決めました。まあ、ジョーダンっていうチームに入るだけでもやっぱり僕としてはすごい嬉しいことなんですけど、その中でまあ僕のやっぱプレイヤーエディションということで、そういうことをできるってことは僕としてもすごい嬉しいですし、やっぱりすごい誇りに思うなと思いますし、やっぱ僕としてはやっぱ自分のこういう個性とか自分の思いとか、そういうものをどんどん出せていけばいいなっていうのを思いますね。やっぱり今はすごい大変な時期だと思いますが、まあ、僕としてもやっぱり自分でどれだけその中で自分でできることをできるかっていうことが大事じゃないかなと思います。やっぱそういうところではやっぱ僕も、まあ、ちゃんといつでもやっぱシーズンがまた始まって準備できるようにちゃんと体作りはしています。僕にとっては家族っていうのはすごい大切なもので、やっぱり小さい頃からも家族みんなでこう一緒にこうやってきて、こういろんなこともあったんですけど、やっぱ家族みんなすごいお互い好きですし、やっぱりそういう中でみんな信頼してますし、お互い、まあ、家族がいるからこそやっぱこう頑張れてるなっていう感じもあるので、感じというかもそうなので、やっぱりそういうところではやっぱ家族はすごい大切な存在であります。僕がまあモチベーションをこう保てるのはやっぱりこう、まあ、もっと上手くなりたいっていうのもありますし、やっぱりこうチームもまだまだっていうところもあるので、まあ、そういうところでは僕もチームにすごい助けたいっていう思いもありますし、そういうところでこうモチベーションを上げてやってます。